件があります。政府が公開しないと決めた情報を簡単に漏らすような国だったら、外国は重要な情報を本には明かさなくなるでしょう。秘密の度合いが低いとして起訴猶予にするということは十分あり得ると思う。そして元東京地検公安部長の若狭弁護士は